この番組は今日のスポンサーの提供だ。お疲れ様。そうだ、京都に行こう。さあ、ということで京都に着きまして、今ちょっとある施設に向かってるんですけど、多分この辺だと思うんですよね。多分もうすぐ着くはず、多分この辺なはずです。ここ曲がったとこ、あったいた着きました。どんな着いた。ここでございます。どうも、ここでございます。そして B 先生と、T 君です。ということでやってまいりました。これちょっとかけちゃってるけど、こうです。そうね。ATR でございます。いや本当にマホン君、はるばる今回も。いや先生もありがとうございます。本当に東京からこう、もうね、はい、この実験をやりたかった。この実験を次は、今年はこれね、今日の実験は人類の宝になります。やった。この人の発生の秘密の最深部に。やばい。何があるんですか、ここには。ここはですね、はい、実は、はい、MRI 装置がありまして、特殊な MRI なんですけど。あ、はいはいはい、はい、MRI って普通あれですよね。そうなんです、寝っ転がって入るやつ。この声を出している時の、はい、この口の中の形や、はい、喉の中の形が分かってしまう。すげえ。この声の、ね、生成のメカニズムなんですけど、はい、内視鏡とかだとまた見られない、見られないところなんですよね。そうなんですよ。だからここしか見れないです。そう、だから京都じゃないとダメなんです。なので今日デスボイスの最後の秘密が京都で解き明かされる、暴かれると。まあ大体そういう時ね、最後の秘密だと思ってた先にもう一個秘密があるんですけどね。あ、まあまあそうです、ね、あ、まあそうだけど、とりあえずのラスボスここにいるから、ね、うん、いるぞということで。すごい、はい、僕ら相当この日のために楽しみで、もう準備してきました。いや、本当ですね。マオン君もね、相当今テンション上げてます、はい。あ、もうそうです。ちょっとびっくりしたんですけど、もうジム行って、すぐ向かい側のジムでいつ来るかなと思ったら、今ベンチしてますって来て。今ベンチプレスしてるんでちょっと待ってくださいって。相当今までね、他社の人もちょっと診察、実験してきましたけど、ジムで仕上げてきたの初めてです。これ気合入ってますね。やっぱり一層ちょっと違う。これやっぱりマオン君来てるんで。今やっぱ乗りに乗ってる男。筋力を今日ぜひ発揮してください。はい、あればいいんですけど、ね、その機会が、はい、じゃあちょっとマオン君、時間なんで行きましょうか。はい、行きます。いやー、来たね。楽しいですね。はい、ということで、実験終わりました。ありがとうございました。本当にもう昨日でしたね。昨日ね。で、正確に言うとね、スタジオに移動してまいりまして、あの感想会じゃないですけど、まあ、どんなことをしたのかっていうのと、うん、まあ、何がこれで分かるのかとか。なるほどなるほど。振り返っていこう。振り返っていく。そして、まあ、あとは、うん、先生その後も、うん、まあ、だから今動画撮ってるのが、うん、前回先生とそれっぽいことというか、うん、研究的なことを話したとこから、はいはいはい、割と時間多分経ったと思うんですよね。そうね。なので、うん、まあ、その間にも進捗がいろいろあると思いますので、先生の方の、研究周りのこともお話しいただこうかなっていうトークわかりましたでございます。はい、MRI の実験だったんですね。なんぞやと。そういうとこですか。なんぞや、うん、まあ、まず方法としては、なるほど、まあ、MR の機械がありますね、うん、あって僕はこうそうなんかゴローンってねゴローンっていろいろつけて防御のあれをつけて、うんうんうん、寝っ転がってみたいで、先に言っときますけどめっちゃ辛いんですよ。なるほど。これに尽きるかもしれないね、感想は、ね、先生もやりましたもんね。僕も実は、まあ自分自身をね、うん、この実験台というかね、やりました、研究台にして、はい、はい、きつくないですか。きついですね。やっぱね、寝てる状態っていうのはやっぱまた普通の発声の状況とやっぱ違うから。そうですよ。まあ、それも気づきですよ。気づきですし、うん、一つ気づきだけど、寝てるしで、まあ、なんか一応辛くないのを探しながら、うん、そう、このマホン君のやっぱりその
より発生しやすいポジショニング探しっていうのが結構面白くて、はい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 、多分そこにもスクリームの秘密があるんです。ありましたよね、ありましたよね。だからこのポジションは出ないポジションで、出るポジション、出やすいポジション、出やすい声、うん、でこうなんかカシッてこうなんかはめられて、うん、動けないんですよ、うん、もうずっとこれなんですよ。撮影にブレができるんでね、やっぱり動いちゃうと良くない、影響が出ますからね、うんうんうん、だから普段皆さんって身振り手振り、そうね、顎の角度、あ、そうですよね、ガーってですよね、ね、出したいですよね、スクリームだったら、ね、ですけど微動だにせずねいやなってたんですけど、そ ん, まあ、そんな方法でやりましたけれども、うんうんうん、はい、どういった感じで反映されていくというか、そうね、いや、はい、まあこれまずじゃあ例えば、はい、その今回 MRI、うんうん、どういうものかっていうと、はい、まあ、改めてそうですね、僕らのこの体の中、はい、内部がどうなっているのかっていうのを、まあ、透かして見る方法の検査方法の一つなんですよね、まあ、今回は、うん、まさにこの発生中の僕らのこの口の中の形、うん、喉の中の形、うん、声帯の位置、はい、そういったことをもろもろ全て透かして見てしまおう。例えばボイストレーニングとかでも、はい、口の中はこういう形にしましょうとか、はい、喉はこのぐらい広げようとか、うん、いろいろ言うんだけど、みんなもちろん見たことがないし見れないから、でみんな知りたいと思うと思うんですけど、僕ら研究者もやっぱり知りたくて、はい、本当は実際どうなってるんだろう、はい、例えばボイストレーナーはこう言うけれど実際どうなってるか、はいはい、そういったところを全部見てしまう、はい、まあ、こういうこの試みをしていて、そういうことで特にこのね、はい、何もまだ分かっていない沼中の沼 のスクリーム のこの研究をホイッスルも含めてね、そうなんですよ、そう、まあ、今回 MRI で、うん、特にこの口の中、喉の中のこのポジショニング、フォーム、こういったところを調べ尽くしてしまおうじゃないかと、京都までわざわざ来てもらって、そうなんですよ、京都なんですよ、全然二人とも地元じゃないっていう、ね、もうドスドス言ってますよ、ね、そうドスドス、いや言ってないですね、はんなりしてますけれども ね、今まではそれこそハイスピードカメラとか、内視鏡、ものが多かったので、多少不自然なやっぱ状態だからね、そうなんです、同じものをやろうとはするけど完全同じにはならないし、 それを見れない、観測できないんですけど、今回は違うんですよね、まあ、まあこうなってるからそういう意味ではマックスじゃないですけど、マックスじゃないけど、あの口腔よりはこの口腔の感じとか喉の位置は比較的近いし、まあ、何より見れるっていうのが大きな違いかな、ね、みたいな。やっぱりその声を出す楽器っていうのは声帯なわけですよ、はいはいはい、実はですね、その声帯で作った音をどう響かせていくかっていうことも、これとても大切な要素なんですよね、声を出すね、この共鳴の要素というのが、はい、で、はい、ただそこのコントロールっていうのはそれもとても観測しづらいので、まあ、今回のこの MRI っていうのがとても有効だということなんですね。分かっちゃいそうな感じですね。分かっちゃいそうですよね。分かっちゃいそう、まあ、時間がもうちょっとかかるんですけれども、ね、あの解析しないと、ね、解析がしないといけないんで、まあ、その結果というかはもうちょっと先になっちゃうんですけど、うん、映像自体っていうかは割と早めに上がってきて、ここは確認できるっていう、そうね、すいませんね、まあ、すいません、ね、まあでも実際にその、うん、こうやってね、うん、発生者の感覚っていうのと実際のデータっていうのをこう、うん、折り合わせて、ねね、行きたいし、うん、まあ、これまでもハイスピードカメラの、ね、うん、実際の映像、ええ、まあ、実はこの前学会で発表したんですけれども、うん、まあ、これも一つ、ね、ええええ、衝撃とともに受け入れられたんですけども、そうですよね、うん、あれいつですか、あれ最初にやったのが2019年ですもんね、うわ、だからもう3年ぐらい経つ、結構経つんですよ、歴史がね、感じる、そりゃあとそういえば、ホイッスルボイスってね、このマンホークの得意な発声も実はきちっとね解析をしていて、そうなんですよ、ここも、まあ、みんなもね、こうマンホークの動画見てる人たちで、はい、この人のホイッスルどうなってるんだっていうのあると思うんですけど、はい、まあ、実際に他の、ね、歌手シンガーのホイッスルボイスも含めて、うん、そうですよね、まあ、多分これまでに過去の研究にない成果を出すことができてるんで、まあ、これもちょっと楽しみです、前代未聞ですよ、うん、ホイッスル一つ取ってもみたいな、そうちょっとネタバレするともうね、そうなんですそれ以上はちょっと言えないんですけど近々学会で、あ、いいですね、はい、いいですね、なのでぜひ皆さん追っていただきたいんですけど、そうですね、うん、まあ、そんな感じで昨日ですね、MRI の実験してまいりました、うん、で最近先生こんなことしてますみたいな感じの報告の動画でございますので、ぜひ先生と僕 SNS やってたりとか、はい、あと先生も YouTube やられてますね、そうなんですよね、そうやられてますんで、チャンネル登録とか高評価ぜひよろしくお願いします、しますという感じでご報告の動画でございました、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございました。